げえ。あ、だからすげえ可愛い。女の子？うん、めっちゃ。すごいよこれ。犬みたいな。可愛いでしょ。可愛い。可愛いそれだから。いつで？今目があったでしょ。笑ってる。すげえ生のベストショット。笑ってる。熊までカメラ見てんだから。で、生らいいっしょ。すごい。うん。カメラマンだから。まずカメラマンだね。笑ってる。なるほどね。来たね。あ、いけるいけるいいよ。いいよ。入ってね。けどね。入ったけどね。やる気ないな。せーの。これ一頭だけ？入った。なんて。こっちは完全に見切れたってんでしょ。一頭しかいないの？中身やる気失ってる。ここね。すごいかっこいい。すごい足だろ。足。眠たい。眠たい。眠たいよ。何やろうね。かわいい小石ちゃん。かわいいわ。さっきのとこ熊と違うよちょっと。ね。うん。これは一番取りやすいわ。寝てるの？顔ドアップだ。アップだった。行ってみるか。行ってみよう。何がしたいの？
小雪ちゃん。ほら。眠たいのかね。呼んでるよ、そうか。小雪ちゃん。小雪ちゃん。